2025年、ナショナルリーグ、西の地区に君臨する絶対王者がいる。その名は、ロサンゼルス・ドジャース、大谷翔平、ムーキー・ベッツ、フレディ・フリーマン。打線には MVP 受賞者がずらりと並び、その破壊力は球史に名を刻むほどだ。マウンドには、サイ・ヤング賞投手たちがキラ星のごとく集う。誰もが認める最強の布陣。ワールドシリーズ制覇は、もはや彼らにとって使命であり、疑う